ちゃんと今回は料理を用意したんだろうな。もちろんでございます。何を用意した？こちらでございます、ゴルゴン様。まともな食事じゃない。ゴルゴン様やっぱりすいませんお好きで、くしゃみが。くしゃみの方をかけさせていただかれてないですいません。こちら本当にゴルゴン様の大好きな。このご時世でもあかんのに。ごめんなさい。くしゃみの方がたくさんかかっております、こちらのステーキ。